だからじゃあ昔だよね。昔っぽいかな。でどっしりしてそうだよね。もちろん知ってるもん。知ってるんだ。やっぱそうだよね。もう一回聞いてもいいですか？岩木とかそこ？なんか岩タイプな気がする。そんな感じ。なんだろう。何文字ですか？あ、4文字です。ちっちゃいのとか含めるよね、一応ね。雪山とか。あこの辺な気がする。マクドナルドの進化系？そうそうそう。この上下進化系。進化系は3つあります。人影ありそうだな。じゃあ最終ヒントで。炎です。アチャモとか。アチャモあるわ。せーの。人影。